洪水から身を守るには、命を守るための3つのポイント。皆様こんにちは、気象予報士の尾崎智美です。ここは東京にある荒川の堤防です。もし大雨が降り続き、この堤防が壊れた場合、町はこのように大変な事態になるというシミュレーション結果があります。今日はこの2人の小学生と一緒に、みんなに水の災害、水害から身を守るために知ってほしいことを伝えるね。さっきの映像はどうだったかな？あんなになっちゃうんですね、うん、怖いです。私たちが住む町でもこういうことが起きるんですか？実はみんなの住む町でも、このイラストのように大雨が長く降ることで堤防が壊れて町が水浸しになり、家や車が流されてしまって、みんなの命が危険にさらされる状態になってしまうかもしれないの。こうした怖い被害を引き起こしかねない大雨が最近になって増えているの。もしこういうことになったら自分の身を守ることができる？わからないけど、学校の先生やお父さん、お母さんが一緒ならどうすればいいか教えてくれると思います。そうだね、大人の人が一緒にいるときは大人の人たちと逃げてね。でもみんなが一人きりのときもあるよね。そんなときはどうする？一人のときだとどうすればいいか分かりません。難しいよね。だからいざというとき、みんなが被害に遭わないように自分の身を自分で守るために大事なことをこの映像で伝えたいの。分かりました。みんなでしっかり勉強しましょう。はい、まずは大雨が降り続いた時、どんなことが起こる可能性があるのか、この映像を見てみましょう。お邪魔します。早くやろうぜ。うん、やろうやろう。降ってきたね。これぐらいなら大丈夫だろ。今日は全国的に雨で雷を伴って激しく降り、局地的には猛烈に降る恐れがあります。夜遅くまで活発な雨雲がかかる可能性があり、土砂災害や低い土地の浸水、川の増水や氾濫に警戒注意をしてください。外の雨強くなってきたね。お父さんとお母さんはここに小さい頃から住んでいて、水害には遭ったことがないって言ってたけど。なら大丈夫だな。でも学校で先生が水害は怖いって言ってたよな。でもどうしたらいいって言ってたっけ。とにかく心配だから早く家に帰った方がいいじゃない。俺も心配してるよ。そうか、大丈夫だとは思うけど、ま、時間も遅くなってきたしもう帰るよ。じゃあ気をつけてね。私はこれね。うん。ひろたくんは大丈夫かな？大雨の影響により複数の河川で氾濫危険水位を超えています。明日未明まで激しい雨が降る恐れがあり、今後も厳重な警戒が必要です。大変だ、川の水が溢れそう。こんな時どうしたらいいのかな。お母さん早く帰ってこないかな。こんな時どうすればいいって習ったっけ。そうだ、2階へ逃げるんだ。大変だ。大雨で河川が氾濫し浸水被害が発生しています。深いところでは2階まで水に浸かっている地域があり、屋根の上から救助を求める人たちの姿が見えます。
すごい雨だ。お母さんが心配してる。早く帰らなきゃ。足元が見えなくて歩きにくいな。うん、この道水道があった気がするけど大丈夫かな。まあいつも通ってる道だし、遠回りして遅くなるといけないからこの道で帰ろう。もう少し、もう少しで家に着く。もう少し。うわっ、大変なことになっちゃったね。どうすればよかったのかな。学校の授業で水は高いところから低いところに流れるって習ったよね。だから自分が置かれた状況によって構造の仕方が変わるんじゃない。そうか、難しいな。そうだよね。自分が洪水に遭いやすい低い場所にいるかいないかでどのように行動すればよいかが変わるわ。そして避難するときにはいつもの道でも思わぬ危険があることを理解してちゃんと準備をしておく必要があるの。近くに家の人や大人の人がいるときはその人たちと一緒に行動した方がいいけど、子供たちだけのときにも水害は襲ってくるの。だからみんなに覚えてもらいたい大事なポイントがあるの。僕たちでもわかりますか？うん、もちろん。大事なポイントは3つ。まず1つ目は、身の回りの危険といざという時の行動について普段からお家の人とよく話しておくこと。2つ目は、浸水が始まる前に逃げること。3つ目は、安全に避難する方法を知っておくこと。なんかできそうな気がします。本当に調子いいんだから。3つのポイントについて詳しく教えてください。はい、ではその3つのポイントについて解説するね。ポイント1、身の回りの危険といざという時の行動について普段からお家の人とよく話しておくこと。家にいても被害に遭うことがあるんだね。うん、そうだね。みんなも知っていると思うけど、水は高いところから低いところに流れるよね。大雨で地面に降った水も同じで、低いところに流れて洪水を引き起こすの。だから自分の家や通学路、よく出かけるところが低い土地で洪水に遭いやすい場所じゃないかを知っておくといいよね。そうですね、うん、先に危ない場所を知っておくと安心ですね。でも僕の家が洪水に遭いやすい場所かどうかなんてどうやって調べたらいいんですか？うん、川が氾濫した時にどれくらいの深さまで水に浸かるのかを示したハザードマップというものがあるの。二人はこんな地図をお家で見たことはあるかな？見たことないかな。うん、ハザードマップはこのように浸水する深さによって地図に塗られている色が分かれているの。また避難所も載っているからお家から近い避難所も確認できるわ。自分が住んでいる地域のハザードマップはみんなの住んでいる市町村の役場で手に入れることができるけど、学校や家にパソコンがあるならハザードマップポータルサイトを使って簡単に調べられるわ。もしお家の人がスマートフォンを持っていればスマートフォンでも調べることができるんだよ。へえ、そうなんだ。うん、じゃあハザードマップポータルサイトの使い方を説明するね。ハザードマップポータルサイトの重ねるハザードマップから洪水を選びます。地図を拡大し上下左右に動かすことで自分の家がある場所を見ることができます。自分の家は水に浸かりやすい場所ではないでしょうか。家の2階など安全だと思っている避難場所が実は危険だったということもあります。お家の人と一緒によく確認しましょう。そして安全な避難場所はどこなのかもお家の人とよく確認しておきましょう。そうか、さっきの場面でも自分たちのいる場所が洪水に遭いやすいのか、
洪水になった時にはどのぐらいの深さになるのか普段から知っておけば先に避難することができたんだね。うん、そうだね。もし自分で調べるのが難しければ家の人や先生に教えてもらうといいわね。僕の家はどのくらいの深さかな。結構深いかも。気をつけないとね。あとはどこが安全な避難場所なのかを合わせてお家の人と確認しておいて、いざという時にどこに行けばいいのかもお家の人と話して決めておくことも大事ね。ポイント2、浸水が始まる前に逃げること。え、開かない、水が入ってきた。ドアが開かなくなることがあるんだ、怖いね。うん、そうだよね。この実験映像のようにドアの外側に30センチ水が溜まると水の力でドアが開かなくなるの。しかもお年寄り、子供全員がドアを開けることができたのは10センチまでだったの。そうなると逃げようと思っても逃げられないから早く逃げる判断をしないといけないね。うん、そうだよね。もし外に出られても水の中ではあんなに歩きにくいなら避難するのが難しいね。うん、そうだよね。実験映像のように道路が水に浸かっていると歩きにくいから浸水が始まる前に早めに避難することはとても大事なの。はい、よく覚えておきます。避難するのが遅れると大変なことになるんだね。うん、でも家の人がいない時に家で待っていたらダメなの？うん、待っているだけではダメだね。水害が発生しそうか情報を集めて判断し、どう行動するのか普段から家の人と話して決めておくことが大事なの。だからまずは水害が発生しそうか判断するための情報を得ることが必要になるわ。そうなんだ。じゃあ何をどうやって調べればいいんですか？うん、大雨が降りそうな時や降り続いている時には近くの川の水位が高くなっていないかや、これからも強い雨が降り続くのかを調べる必要があるわ。もちろん近くの川の様子を見に行くなんて危ないことは絶対にしてはいけません。川の水位はパソコンやスマートフォンで川の防災情報を見て調べることができるの。そして今後も強い雨が降り続くかどうかはパソコンだと高解像度降水ナウキャスト、テレビだと NHK などのデータ放送で調べることができるよ。いろいろあるんですね。使い方を知りたいです。うん、じゃあまずは川の防災情報から説明するね。川の防災情報ではみんなの近くを流れる川の現在の水位を知ることができます。川の水位には氾濫注意水位、避難判断水位、氾濫危険水位があり、この水位によっていつ避難を始めるかを判断できます。もし現在の水位が避難判断水位を超えた場合、避難の準備に取り掛かりましょう。そして氾濫危険水位を超えた場合、危険な状況です。すぐに避難を開始しましょう。これを見れば川の様子を見に行くなんて危ないことをせずに川の様子を知ることができるのね。うん、そうなの。操作方法や言葉が難しい場合は家の人や先生と一緒に見てくださいね。はい、わかりました。強い雨がこれからも降り続くかどうかを調べるにはどうしたらいいんですか？うん、それじゃあ高解像度降水ナウキャストと NHK のデータ放送を説明するね。高解像度降水ナウキャストを使うと現在の雨の強さに加え、このボタンをクリックするとこれからの雨の降り方を確認することができます。強い雨が長く続くようであれば避難の準備をしましょう。 NHK のデータ放送を使うと現在の注意報・警報の状況や今後1時間ごとの天気予報を見ることができます。強い雨が長く続くようであれば避難の準備をしましょう。地デジのデータ放送なら僕も見たことがあるよ。簡単に見られるね。これからの雨の降り方が分かればそのまま家にいていいのか早く避難した方がいいのかがよく分かるね。うん、そうだね。操作方法や言葉が難しい場合は家の人や先生と一緒に見てくださいね。はい、分かりました。はい、このような情報を得てもし一人の時でいざという時にはどうするのか
家の人と話し合っておこうね。具体的には水位や今後の雨の降り方、避難勧告や避難指示、避難命令など何を見て避難した方が良いと判断するのか、どうしても逃げなければいけないとき、近くに頼れる大人はいないか、頼れる公的な機関はないか、どうしても一人で逃げなければいけないとき、どこに避難するのか、お家の2階は安全か、近くに頑丈な建物はあるか、お家の人と一緒でない場合、連絡を取る手段はあるのか、連絡が取れない場合、どこで合流することにするのか、このようなことを普段から話し合っておく必要があるよね。ポイント3、安全に避難する方法を知っておくこと。もう少し、もう少しでいいんですか。もう少し。あ、浸水した水の中を歩くのは危ないんですね。うん、そうだね。だからさっき話した通り、浸水する前に避難することが一番大事なの。それでも避難する前に浸水が起きてしまった時にはどんなことに注意すればいいかな。うん、ちょっと難しいよね。さっきの実験映像の通り、水の高さが膝下まである時には大人でも歩くのが大変だし、マンホールや水路は水が道路にあふれると見えなくなってしまうの。だから避難の途中で蓋の外れたマンホールや水路に落ちて怪我をしたり流されてしまったりする人がいるんだよ。そんなことがあるんだ、怖いね、うん、だからたとえ大人の人と一緒でも次のことに気をつけてね。避難ルート上の危険な場所を確認しておく。普段通るときにも確認できるよね。水中には見えない危険が潜んでいることを忘れない。マンホールや水路に落ちることがあるよ。道路が水に浸かっていれば無理せず高いところで救助を待ちましょう。少しでも高いところが安全だよね。どうしても道路が水に浸かっている中を歩かないといけないときは、長い棒などを使って歩く先を確認しながら歩きましょう。傘や杖も代わりになるよね。もし外に出かけてて外出先の方が安全な時もありますよね。そんな時に家に電話してそこで待たせてもらうのがいいんですか。うん、そうだね。どのように行動すれば安全か分かってきたみたいだね。水害から身を守るための3つのポイント、よく分かったかな。はい、分かりました。これで大丈夫だね。うん、それではこの3つのポイントをどのように実践すれば水害から身を守れるのか、みんなで見てみましょう。ポイント1、身の回りの危険といざという時の行動について普段からお家の人とよく話しておくこと。お邪魔します。早くやろうぜ。あ、やろうやろう。降ってきた。これくらいなら大丈夫だよ。うん、でもちょっと待って、今日はテレビで大雨が降るって言ってたよな。このハザードマップを見ると、うちがある場所は低い土地で、大雨が降り続いたら2階まで浸水する可能性があることがわかるわね。避難勧告が出ていたらすぐに避難しようね。もしお父さんお母さんが仕事で家にいなかったら、隣のおばさんにも声をかけて一緒に避難してね。学校がある場所は安全だから、避難する場合には学校に行こうね。でももし浸水が始まっていたり暗かったりして学校まで行くのが危ないなと思ったら、近くの高台の公園に避難しようね。ってことを家族会議で話したんだ。ここは危ないから避難した方がいいかもしれない。今ならまだ学校に避難できるかもよ。ポイント2、浸水が始まる前に逃げること。こんな強い雨そんな続かないよ。これからの雨の降り方も調べられるんだ。高解像度降水ナウキャストを見てみよう。強い雨が続きそうだ。
すごいね。便利なツールがあるんだね。パソコンがなくてもスマートフォンで簡単に見られるし、地デジ対応テレビでも D ボタンを押して気象情報を選べば、この場所の1時間ごとの天気予報が見られるんだ。でも避難しなくてもいいんじゃない？これから危ない状況になりそうか調べる方法があるんだ。まずは川の防災情報を見てみよう。わあ、氾濫危険水位を超えてる。避難勧告も出てるし、すぐに避難の準備をした方がいいね。こんなに簡単に調べられるんだね。避難って僕たちだけで行くの？避難するときは隣のおばさんを頼るよう言われてるんだ。そこまで決めているんだね。ポイント3、安全に避難する方法を知っておくこと。カッパを着てるのになんで傘を持ってるの？もし道路が水に浸かって足元が見えなくなったら、マンホールや水路に落ちないようにこうやって地面を確認しながら進むといいんだ。へえ。あ、この先には水路があって、もし浸水していたら見えなくなって落ちてしまう可能性があるから危ない。遠回りになるけど、水路のない安全な道があるからそっちを通ろう。そうね、こっちから行こう。もし身の危険を感じたら無理して学校に行かず、この先の高台の公園に逃げるよう言われてるんだ。今日は大丈夫そうだからこのまま学校に行こう。よく知ってるわね、偉いね。じゃあ行こう。決められた通り避難できたのね。偉いね。ありがとうございます。ちょっとお母さんに電話するね。もしもし。もしもし、鈴木さん。今うちのゆうたとひろとくんと一緒に学校に避難してるから。よかった。うん、天気が落ち着いたら家まで送るわね。ありがとう。じゃあ後でね。なんだ。水害から自分の身を守るためにはどうすればいいかを見てきたけど、よくわかったかな？はい、わかりました。まずはハザードマップで自分がいる場所にどんな危険があるのかを調べて、お父さんやお母さんと水害が起こりそうな時にはどうするか話し合っておこうと思います。私も。あと大雨が続いている時の情報収集の方法や、浸水が始まる前に逃げることもお父さんやお母さん兄弟に話したいと思います。もし避難することになったら水中の危険に注意すること、歩きにくい深さになったら無理せず高いところで救助を待つことも大切だって伝えなきゃね。うん、そうだね。早速家族会議しなきゃ。学校でも先生やクラスの友達と話しておくといいよね。それでは最後に今日の大事なポイント3つをもう一度言うね。まず1つ目、身の回りの危険といざという時の行動について普段からお家の人とよく話しておくこと。そのためには家の人たちと普段から災害について話しておくことが大切だよね。2つ目は浸水が始まる前に逃げること。3つ目は安全に避難する方法を知っておくこと。わかったかな？はい、わかりました。